で、まず次にその中国剰余定理を使うわけですけれども、中国剰余定理を使う場合にですね、そのまずその最初の法を決定する必要があります。で、ここでは次のような考察をするんですけれども、まあ、もしですね、その、まあ、この C ですね、行列 C のまあ、RT 成分が、まあ、N を法として、まあ、これらに合同であると。で一方でその、まあ、C プライムですね、このですね、行列 A と B の成分の積の和が N を法としてこの C プライムに合同である場合に、このような形のことが言えます。この C プライムがもしその2分の N から、マイナス2分の N から2分の N の範囲内にあって、でかつその N が M プライムの2倍より大きいならば、この両者は一致するということが言えます。でまあ、その理由なんですけれども、まずその今ですね、この C の RT と C のプライム、あ、 C プライムの RT というのが、まあ、N を法として合同ですの でこの両者の差というのは、まあ、N でこう割り切れるわけです。で一方でと最初の仮定からこの C の RT っていうのは M プライムより小さいというふうにしておりましたので、この C の RT と C プライムの RT の差というのが、まあ、三角不等式でこう抑えることができますが、で C の RT は絶対値は M プライムより小さいと。で、C プライムの RT の方は2分の N、より小さいということで、まあ、合計加えるとその N で抑えることができるわけですね。でそうしますと、C の RT と C プライムの RT の差が N の倍数で、かつその値が N よりも C に小さいということは、まあ、これはこの差がですね、まあ、0に等しい場合しか考えられませんので、そうすると、まあ、この C と C プライムは等しいということになります。で、まあ、このことからまずその中国剰余定理を用いる際の法の N としては次の条件を満たすものにします。2倍の M プライムより大きい N ですね。で、M プライムは、M2 乗かける、あ、ラージ M2 乗かける M でした。で、一応思い出すとですね、このラージ M っていうのが、元の行列 A と B の各成分の、まあ、絶対値の乗解。それから M、スモール M は行列の次元ですね。ですので、その、まあ、掛け算に使う行列のその成分とその次元からこの法の N をこのように決めます。でさらに、ここで計算する剰余間の元というのは、まあ、2分の、まあ、マイナス2分の N と2分の N の範囲でその、まあ、扱うということに注意してください。でそれからあと中国剰余定理はですね、このラージ N がですね、その N1 から NK の積で、かつ Ni と Nj が互いに素であるような、そういう N1 から Nk を決めておく必要があります。で、まあ、実際にはこの N1 から Nk には、まあ、あらかじめその素数を用意しておきまして、で、まあ、使うということがよく行われております。で、さらに、この N1 から Nk のですね、その個数をどう取るかっていうのが問題になるわけですけれども、まあ、計算の効率化を目指す観点からすると、まあ、N1 から Nk っていうのは全てその単精度の数にしておくことが望ましいわけですね。ですので、N1 から Nk というのは単精度の素数とします。で、ここでその N1 から Nk の積がその、まあ、2倍の M プライムより大きいという条件を満たして、でかつ、まあ、必要最小限の大きさになるようにこの K を取ることにしますと、この長さの下の関係式を見ると良いことになります。
N の長さというのは、まあ、N1 から Nk の、まあ、積の長さに等しいんですけれども、この長さに関しては、このように和に分けることができますので、その N1 から Nk の長さの和ということにします。で、N1 から Nk の長さは、単精度の数ということにしておりましたので、全部これ1にします、しときますと。で、そうすると、この K、がですね、K となりまして、この K が、まあ、ちょうど、その、まあ、オーダーの L ですね、に、まあ、等しくなるように、この K を定めればよいということになります。で、以上のことから、まず、その、中国重要参法による行列の積を計算するアルゴリズムを示します。入力は、A と B がですね、その、まあ、M 次正方行列で、まあ、整数を成分に持つ行列で、で、A と B の各成分の絶対値がラージ M で抑えられているものとします。で、出力としては、A と B の積 C を出力するものとします。で、まず最初のステップでは、こちらにありますように、その、まあ、先ほどのような方法で、まあ、N を見積もった上で、その、まあ、N、あ、そうか、こちらにありますように、N1 から Nk ですね。N1 から Nk の積が、まあ、2倍の M プライムより大きく、かつ、まあ、Ni と Nj が互いに素であるような、まあ、N1 から Nk をまず求めます。で、次の2番目のステップなんですけれども、これは何をやっているかというと、まず、フォーループが三重になっているんですが、まずこの、その一番外側のループは、変数が i が1から k というふうになっておりますので、これは、その先ほど決めた、まあ、n1 から nk のですね、1個ずつに対して、まあ、次のことをやりなさいという指示になっています。で、その n1 から nk の1個ずつに対して何をやるかというと、中のループを見れば、その R が1から M の範囲を動き、かつ T が1から M の範囲を動いていますので、これは実は、その行列 A と B のそれぞれの各成分に対して、こういう計算をしなさいって言ってるんですけれども、どういう計算かというと、こちらにありますように、例えば、AI ですね、AI の RT として、これは A の RT を NY で割った乗与を代入しなさいっていうふうに言ってますから、これはどういうことかというと、その、まあ、N1 から Nk のそれぞれに対して、その、A と B、行列 A と B をそれぞれ、まあ、NI で割った乗与からなる行列を作りなさいということを言っています。ですので、まずその、法の N1 から Nk に対して、まあ、それぞれ掛け算をするための行列 AI と B を用意するということです。まあ、日本語で説明するとこういうことになりますけれども、それを、まあ、アルゴリズムだとこう書くってことを確認しておいてください。で、3番目のステップでは、やはり同じようにその三重のループになっていますけれども、これは、その、先ほど第2番目のステップで求めた、AI と BI を、まあ、実際にかけなさいということを言っています。AI と BI の掛け算を行って、でそれを、法 NI で割った、各成分を法 NI でやった乗与からなる行列を、まあ、行列 CI としますということをやっています。で、4番目のステップでは、その、R と T ですね。R と T が1から M を動くって言っているので、これは際のその C1 という行列ですね。N1 を法として、その A と AB の積を計算した行列 C1 から、CK という行列、まあ、K 個、その掛け算した行列ができるんですが、その K 個の掛け算した行列の各成分に対して、その、中国重要参法を使って、その整数上のその C の行列の RT 成分を復元しなさいということを言っています。
ですね、ここが中国十三法を使うステップであるということに注意してください。で、こうやってそのステップ4で、その各 C の各成分をですね、整数上の成分に復元したら、まあ、5番目のステップで行列 C を返すという流れになっています。ここまででしょうか。